は私自身の世代間とそこから見た映画史について語りたいと思います。僕の世代はだいたい映画という媒体ができてから1世紀近く経ってから映画を見始めた世代なわけですよね。なので古典に対する見方っていうのはリアルタイムで見てきた世代と随分違うわけなんですね。全体を見渡せるのは全てが終わった後で全部を同じように見ていくからっていうところがあって、映画の良さの変遷みたいなものが見てて、今の世代が見た方が逆に思い入れがない分分かりやすいっていうのがあって、映画を見てて思うのは1930年代くらいに映画という表現としては完成してると思うんですよね。カラーでもなくトーキーでもない時点ですでにある種の基本はやり尽くされてると思うんですね。で、そこが一番すごかった時期だと思う。ロシアの革命映画、ドイツ表現主義、フランスの詩的リアリズム、劇映画という次元で映画の完成された形なのではないかなと。それ以後にネオレアリズムとかありますよね。プロパガンダ的な物言いを否定して、多義的な物言いになってるっていうんですけれど、多義的になると結構散漫としちゃうわけなんです。実際ロッセリーニの作品ほとんど見てるんですけれど、多義的だから面白いと思ったのは無防備都市くらいで、同じような悲劇的ラストを結構ロッセリーニはその後もロベレ将軍であったりとかドイツ例年であったり悲劇的なラスト作ってるやつはあるんですけれど、それにはそんな衝撃はないんですね。無防備都市のやられ方っていうのが衝撃的であって、主観で撮ってる映画としては想像し得ないところに流れたわけですね。だからこそ衝撃的だったのであって、ネオレアリズムって方法が効果的に力を持つってことはそんなにないと思うんですね。ドキュメントっていうのはまた話が別だと思うんですね。企画段階でテーマ自体を決めないで、サブジェクトに触れることによって撮影することによってテーマを引き出すっていうのがドキュメントですけれど、そういうやり方っていうのは多義性っていうのが現場では役に立つわけなんですね。それ多義性の中から本当に言いたいことを拾い出すっていう。劇映画としてネオレアリズムが意味を増してるかっていうと、フィクションである以上、作家の意図っていうのは一面的であって、多義的になり得ない、ヌーベルバーグってフランスにありますけれど、それまでの世代の無駄な部分を省いたような見せ方をしてますけれど、確かに一般的に知られるウガン派の、ゴダールの、勝手に仕上がれとか、トリフォーの大人は分かってくれないとか、あそこら辺のものっていうのは確かによくできてるんですよね。今の世代が見ても全然感動するんです。でも、やっぱりそれ以降のものでいい映画だなって思えるやつがあるかっていうとそうでもなくて、それに対してそれ以前に否定された詩的リアリズムっていう分野の作品に関して言えば、どれもすんごい味わい深くていいものになってるわけですね。ヌーベルバーグ以後の作品っていうのはすごい理路騒然としちゃって、映画を使ってものを言うっていう方向で超作家主義的にいる要素だけが固まっている。見せ方はヒッチコックのようにテクニカルになってるわけなんですけれど、1世紀経った今の時点から見ると映画史っていうのはそういう風に見えていて、途中で陶器になり、カラーが入ってくるわけですけれど、本質的なものはその30年代にできたものでほとんどが成り立つんじゃないかなと僕は思ってるわけです。それではまたお会いしましょう。